釣れそう。はあ、浜車から使ってみようかな。このパワーシャットとナステ型大森7号の直リグでいきます。カラーは確かアデイログリーンゴールドだったかな。お、あの人今日ローリングしてるな。結構かぶってんな。そして左側にキャストしてる。今はストップアンドローでやってみてます。はい、というわけでグラスミノの L にナス型大森の7号、また目の前でなんかボラ、それがボラ。すんげえ飛んでる。多分別を当たってきたら魚だったと思うけどな。ああ、外れたかな。外れたわ。乗っちゃったからな。これこれは魚やね。来ました来ました。赤金最強。でも結構負けるな。あ、でもヘッドシェイクしてる。はい、来ました。マゴチです。よしょ。飛ばれそう。よし。はい、というわけで釣れました。マゴチです。4個ぐらいかな、多分。よいしょ。元気ではあるね。おお、行きました。
そろそろいいんちゃう？当たっても釣れてもいいと思うけどな。ようやく来たね。来ました。なんか作戦通りというか、やっぱこんぐらいのサイズ感じゃないと食わないんだね。そこまでサイズはでかくないと思うけど、ここ手前ね、根があるから一気にゴリの脇で上がってこないね、なかなか。おしゃー、来た。まごちさん降臨です。逃がしてあげましょう。よし。なんか当たってる気がするね。連続で気合い来てんじゃないこれ。乗らんかったね。なんか魚っぽかったけどな。多分今のどう？ちげえかな。魚っぽかったよ。こういうのなんかちっちゃいな。おお、たまごち。ミニサイズが釣れました。じゃあ今ので3匹目ですからね。全部マゴチっすね。
あ、でもシーバスも最初対岸側に3人ぐらいいた。危ねえ、川一だ。ほいっと。わー、ワーム取れちった。最悪。逃げられる、逃げられる。ちょっと待って待って、逃げられちゃった。ニューカー。ちっちゃいけど元気。あれ、これワーム何使ってたっけ俺。